キリマリピカリソン。本日は、前回、もう反響を取った、ガルルザーリッパーの魔界学園セーラーと、バイトバイトバイト、ロンティの、続き、セカンドコレクション。まあ、春夏、そして、この今ピサマが着てる T シャツと、ハンズボーンを出します。今日ね、撮影しつつ第2弾のガルルザニッパーのおべべたちの良さを伝えられたらいいなって思うのですが、こだわったポイントはですね、まずここのスタッツをこだわりました。まあ、これ夏はですね、冷却効果もあります。ここだけひんやりと。ただまずい人たちはこの T シャツを着たままドライヤーをしていただきたいです。それで首元に当てまくるとかなりね、多分熱くなります。首が全部まずい人たちはやっていただきたい。まずばっかりだからな、貴様の魔界人は。まあ、このようにですね、殺傷能力が高めの T シャツになっているので、本当は引っ張りたい理由も、あそこまでいいか、さっきよりも当たりが悪そうですね。やっぱ、呪術廻戦のせいで、シャケシャケ感が。はい、ただいまですね、ガレルの第2弾の撮影中なのですか。スタッツ本来もっと、まあ、長く殺傷能力が高いやつがいいって言ってたんですけど、まあ、やっぱりね、お洋服、まあ、ガルルなんせ大手のブランド会社様から出させてもらってるので、みんなが怪我しちゃうようになると、こうアパレルの規約違反になってしまうので、これぐらいのトゲの殺傷能力はまあ20ぐらいかなにさせていただきました。みんな着やすいし、洗濯もちゃんとままならると思います。ズボンですね。夏なんで、こうハーフパンツ、半ズボンですね。半ズボンは、まあ、なかなか出したことないですね。まあ、まだブランド出して2回目だからなかなかも何もないんだけども、ポケットも大ぶりで、ね、何でも入りますよ。ここに多分セブンのサンドイッチ入るぐらいはでかいですね。3個パックのやつで、まあここには魔界の窓もついておりますね。ちゃんと開きますね。開きます。ガルルはそんななんかついてるだけみたいな、ないから。オスでもさ、着やすいと思うし、まあ、スカートじゃなければ、オスはもう着れるじゃん。だからもう絶対着てほしい。で、すね毛生えてても着てほしいし、すね毛剃ってでも着てほしいから、ね、ぜひ入手していただきたい。やっぱいつもね、黒ばっか着てる人とか、夏は暑苦しいから白とか挑戦してみてほしいなって。上とか黒持ってることが多かったら、この夏はこの白いパンツをおすすめしたい所存です。で、まあ、軽いです。意外とこうなんかジャラジャラついてて重たいんじゃないのとか思う人もいるかもしれませんが、とても軽いです。着やすいです。着やすいので、みんなぜひ入手していただきたい。ケツにここにガルルちゃんがいるぞ。ここや、ここや、かっこいい。そう、1回目は目線歩きの正面にちょっとこだわりたかったけど、はい、こちらがですね、赤バージョンです。
レッド、ガレルキーレッド。ちなみにこのウォッシュ加工にもこだわりました。この抜け感、ただの黒い生地じゃなくて抜け感がある感じにしたいなと思って、ちょっと涼しげウォッシュ加工にしてもらいました。この辺とか少しダメージがあって、あ、でもいいよね、いいよ、でもいい、いい、これすごい、おろしてもいいな、なんか装飾とか服飾とかいろいろあるね。あれもいつか使っていい、使っていい、誰も使っていい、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 そう、今日初めて履いたけど、だいぶ高い。本人が去った後に、ね、15ぐらい、サインとか残して、そのまま私は。ぐらいあるかな。日本で撮ってない人の写真っぽいな。なんか雑にこういうとこ映ってるんだけど、ちゃんとこういうのが入ってるわけで、で、こっちが黒いズボンですね。黒は赤い、同時に赤い色です。黒は無難に履きやすいと思いまかい。貴様の財布と、あれ、ね、あ、レッド、ストゼロ入りますね、多分。ストゼロもここに、ストゼロも入るぐらいでかいブラックホールで、ブラックホールが2個付いて、素材感は薄すぎないけど、こう分厚すぎなくて非常に着やすいかなと思います。大きさもね、今流行りの大大大ビッグシルエットでもないけど、ゆるっと着れる。オスが着てもこの辺まで着て、大きいシルエットかな。アームウォーマーとかつけて着てもすごく可愛い気だと思います。赤黒とかカジュアルチックなものを今回出してみました。第1弾、魔界学園セーラーセットアップとは異なり、結構ラフで着やすめなアイテムかなと思います。それではピーサマブランドガレルザリッパーの第2弾いかがでしたでしょうか。殺意を心にも装備にもつけて生きていただきたい。心強くなるからね、こう七に秘めてる殺意をここにね、とにかくね、まあ、尖ってるものとかもう触れられないだろそれみたいなのがピサマ大好きなんで、これ殺傷能力はちょっと 20% くらいだけどね、ピサマの思いをここに刻み込みました、打ち付けました。ぜひとも皆様に来ていただきたい。そしてツイッターとかインスタ SNS などに載せてくだち、ピサマとガルルちゃんがいいねしに行きます。それではここまで見てくださいありがとう、チャンネル登録よろしく、ありがとう。以上、ピサマでした。